どうも皆さんこんにちは、キヨキヨです。はい、ちょ最近ね、生放送とかいろいろちょっといろいろ忙しくて最近クラクラできてなかったんですよ。今日もですね、クラクラやっていきたいと思います。でね、僕ね、まあ、この配置、まあ、ドズルさんも強いよってことね、動画してたんですけど、本当に強い。まずね、皆さんバーサスモード潜ってみてください。BH3 でめっちゃ当たりますよ、この配置で。リアルタイムにさっきね、こちら見ていただきたい。キヨキヨゴエモンジャパン 0%。いや、これね、お恥ずかしいよ、マジで。僕ね、ジャイアントラッシュあるあるあってあるじゃないですか。まあ、ジャイアント弱体化されたんですけど、ボクサージャイアント。ジャイアントをこうやっとけば、大抵勝てちゃうんですよ、なんか最近。で、僕、ガーゴイルとかもね、最近載せてるんですけど、見て。これよ。これ、押し出しトラッププラス、そしてバネトラップ。で、入ってきたらクラッシャーで一掃。で、この集中砲火。そして、挙句の果てに 0%。ありがとうございます。そうなのよ。これやられた時に、うわ、この配置やべえって思って、速攻パクりました。パクりました結果、勝利。見て、相手 0%。ん？これ、笑っちゃいますよね、もはやね。もはやこれ 0% で防衛できるって、やばい。さすがにね、この大工の拠点、この夜モード、大工の拠点でやっとテンプル配置が出てきたな、という形でございます。見て、もうね、ジャイアント6体ラッシュ来てんのよ。で、押し出しトラップで、飛ばして飛ばして、クラッシャードンみたいな。これ半端ない。で、さらに、この集中砲火。で、クラッシャーがすげえ、HP すげえ高いんですよ、こいつ。ジャイアント、まあ、レベル2でちょっと低かったっすけどね。うん、だから、こういう感じになっちゃうのかもしんないですけど、じゃあ今日もね、ちょっと行っていきたいと思います。今日はちょっと、何で行こうかな。まあ、とりあえず、バーサスモード。今日のバーサスモード。お、これはですね、相手、あれですね、自前の配置ですね。じゃあ行きたいと思います。まあ、これは割とイージーな感じではあると思うんですよね。これ、ガゴで、まずガゴで処理しますと。で、これは、適材適所だ、流していく系。適材適所系ですね、これはね。で、こういう感じで、まあ、流していくといった形でございます。で、あとは後処理用のユニットで回収していくって感じなんですけど、さあさあさあ、ちょっとまずいか、ちょっとまずいか。オッケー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 、危ない危ない、あ、待って、このジャイアント頑張って、このジャイアント頑張って、あ、死んだ、あ、このジャイアント、このジャイアント、このジャイアントおつらい、このジャイアントなかなかおつらい、これなかなかおつらい、つらい、ちょ、待って、ちょ、待って、つらい、これはつらい、いや、割とつらいぞ、割とアーチャーを残したのはつらい。僕ね、最近、やっとなんか夜モード、この大工の拠点のやり方ってのが分かってきたんですよね。いや、分かってないけどさ、もうアーチャータワー残ってる時点で分かってないけどさ、なんかこう、おい、やばい、48%。でも 48% でも、48% でも、勝てちゃうんです。30%、あ、でも 30% 取ったんだ。バーバリアンラッシュですね。なんかね、やっぱこう、タンホールが低いと結構ラッシュ系が強いのかなっていうふうに僕もやっぱ思っちゃいますね。うん。さ、どういう来てる？でもさ、レベル4バーバリアン12体ってさ、相当よ。結構これ外周削りかな。あー、こう来て、あー、外周回っちゃった系ね。外周回っちゃった系、そう。回るんだよね。要は、ここに押し出しトラップとかバネトラップ入れてるんで、その、クラッシャーに近づくのが難しいっていうのもあるんですよ。これマジやっとテンプリ来ましたね、これね。うん。はい、ということですね。本日はですね、クラクラの夜村、大工の拠点でやってみましたけどね。やっとね、僕もね、こう、夜村に、ま、慣れてきたっていう感じなんですよね。ちょっと僕もね、バシバシ勝ちまくるところを皆さんにお見せしたいな、というふうにも思ってます。本日もご視聴ありがとうございました。まだチャンネル登録されてた方、ぜひとも危ない iPad こちら、iPad こちら、ぜひともこちらのボタンからチャンネル登録お願いいたします。チャンネル登録していただけると、私のモチベーションが、キュインと上がりますので、ぜひとも皆さんお願いいたします。そしてこちらまだクラクラの動画2本見られてない方は、ぜひともおすすめ動画になってますので、見てみてください。ということで、ご視聴、まずは僕じゃん。